はい、どうも、ヨンフォーです。 FC24 イブラヒモビッチキャリアモードやっていきたいと思います。さて、前回の続き、リバプールに負けて1例で、アストンビラに3例で勝って、でその後ね、ガラパオシェフィールドだったかな、どこだっけに 1-0 で勝って、その後、まあ、4-1 で勝ったと。これはね、ちなみに4点イブラが取りました。しかしこのね、2試合ともね、正直大苦戦、途中まで大丈夫かチェルシー、ひどいなって思った内容だったんですけど、なんとか強引にね、流れをつかみ取りましたということで、今日はノッティンガムフォレスト、そしてユーロね、スウェーデン代表に選ばれたんだ。ユーロ予選のスウェーデン、クロアチア戦、この辺やってみますか。一応ね、呼ばれちゃったんで代表に。 OK、 そんなこんなで2試合進めていくうちにレベルが上がりまして、9ポイント今ありますんで、ちょっとやっぱやっててね、ひどいのはやっぱパスとトラップだね。受けた後のね、動作が遅いんだよね、パスを受けた後の。パスはまあどうしようもないっちゃどうしようもないんで、上げたいけどね、大して上がんないっていうのがあるんで、ドリブル行こうかな。敏捷性、バランス、攻撃ポジション、ドリブルか、攻撃ポジション、ドリブル、コントロールだよね。スキルムーブも欲しいしな。逆足も欲しいし、実際。先逆足行っとく?3も使うのこれ。3も使うのか。こっちにしようかな、一旦。これで5。で、こういうポジションが意味あるのかちょっと未だに分かんないんだけど、スキルムーブ欲しいしな。一旦逆足、そしてコントロールもう一個上げようか。 OK、 これでどうすかね、多少はマシになったんじゃない。 OK、 いっちゃおう、ノッティンガムフォレスト。さあ、今日はチュクエメカトップ下、そしてラビアがボランチに入ってますね。このメンバーね、押してくるんだけどね、完全に微妙なんだよね。絶対援軍区の方がいいんだけど。 OK、 いっちゃいますか。 OK、 お前ら俺にパスを出せ、そしたらゴールは決まる。分かったな。オフェンスパスに、今日の試合会場、スタンフォードブリッジの上に行くぞ。気持ちよく晴れ渡った空が広がっています。実況は私、西岡明彦、解説席にはサッカー解説者としてご活躍されている福西崇史さんをお迎えしました。お送りするのはプレミアリーグの一戦、チェルシーがノッティンガムフォレストを相手にします。この試合も面白そうです、挨拶シュートじゃ。どんな展開になるか期待しています。福西さん、アカデミー出身の選手ですが、はい、スタメンで起用されたのは今日が初めてでしたね。はい、これはいけるか。オッラオッケー、試合の序盤に先制ゴールが決まりました。いいぞ、やっぱ上手くなった、切り返しが。リプレイが出ます。上手くなったね、あんなんで銀があったもんな。繰り出しました、素晴らしい抜け出しからしっかりと決めました。そして強烈なシュート、早速成果を出す。最後はうまくボールに触れてゴールにボールを流しました。現在スコアは1対0、遅い、時間は11分を過ぎたところです。報告ありがとうございます。他会場の動向をお伝えしました。どうする、いけないだろうな、これやっぱりね。しっかり読んでいた。いや、絶対にしょぼいって分かってるのも出したくなっちゃうよね、隙あらば。パルマ、なるべくやっぱフィニッシュで受けたいよな。ボールはチアゴシューバへ、ポストプレーできないんだから。うわあ。センスが冷静に処理します。今のは俺のせいです。うい、イブラヒモビッチ、オーケー、はっ、おら、遅いなりにボールを運んでいます。ガビーン、危険を回避しました。ほ、この位置から相手のマークがついています。俺のプレッシャー、狙った。ナイスブロックで引きを出します。よし。来た。
ダメか。このボールは通しません。Wの状態でパスを要求したけど、パスが悪いんでしょ、どう見ても。ボールを前へと運びます。相手をどう切り崩していくんでしょうか。ここで大きく前に出します。取れるよ。さあ決められるか。おいおい、何やってんの。打った。危な。決まったと思ったんですが、ボールを入れました。おい怖い。転がっとるやんけ。キーパーがゴールを守っています。信じらんねえ。取れない。このチャンスは無駄にしたくないですね。おいっす。このパスはちょっと厳しい。読んでいたんでしょうか。さてターフムーアで行われている。空いてるよ。動きがあったようです。 OK、はい、最初どうだ。パス出す出さない。出さないかな。得点のチャンス。あ、ここはキーパーが出てきて拾いました。ごめん押されてるぞ。おい、なんだそのディフェンス。さあかわしてきた。入るんじゃないこれ。危な。これはファインセーブ。入りそうな感じするぞ。隙だらけの感じ。このコーナーは誰に蹴るか。ほらね。これはキーパーのファインセーブ。絡むハドソン・ロドイ。大丈夫これ。おい、なんで俺がディフェンスしなきゃいけないの。相手のチャンスを潰しました。シュクエメか。オッケー。ダメか。ちょっと甘かったな。ボールを持ってから、よし、いかんのか。ないか。ここで前半終了の笛。攻められっぱなしだけど、1点取ってからなんかいけなさそう、そいつ。俺は行く。どうだ。ダメだよね。無理したらダメだって。なるべくちょっとシュートで打つだけの状態で欲しいんだけど、ボール。本日2点目です。絶対に囲めば取れるって。吸い込まれていきました。現在スコアは2対0。時間は50分を過ぎた。俺にディフェンスをやらせないでくれ。うまく読んでいましたね。おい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 、来た。ボールをドリブルで運んでいます。あーダメか。ピック通しんかったな、キーパーと。変えてきました。ここはディフェンスがクリア。おら、このシュートはパワーシュート打ちたい。全然打てない。スコアを記録したのはエネス・ウナル。ボールをゴールまで持ち込んでの得点。取られると思った。現在スコアは1対0。サイドの取られる率半端ねえ、マジで。わかりました。報告ありがとうございます。敵とレベルが違う、マジで。ハドソン・ロドイ毎回言ってるけど、体をうまく使ってボールをキープしています。あっと危ないところでしたが、ブロックしました。カイセド、シュクエメカ。めちゃくちゃ怪しいんだそれ。イブラヒモビッチ、パス出せねえんだよな、ここで。 OK。 うわー無理だな、そのパスじゃ。もっと前に出してくれんと。タイオアオニー、サンガレ。キープされまくりだな、マジで。取れる。成果点。中を狙ってきました。でしょうね。まあいずれ決まるだろうね。そんだけ攻められてたら。映像が来ました。クロスの精度が非常に高い。最後はドンピシャの。あんなクロスマジで上げてくれんからな。自分のチーム。絶対にショートパスだもんな。サイドからの攻撃。こっちは余裕しない限り。クリストファー抜く。どういうプログラム設定なんだろうねこれ。中に切り込んでくるタイプっていうとこもあるんだろうけど、にしてもじゃない。サイドバックの人も上げてくれないからね。実験してみる。さあどうする。上がる、上がんない。はい、上がんない。しっかりとブロック。はっ、ターナーが
おい同点だよ、大丈夫。完全に支配されてんだよな。これはディフェンスのナイスブロック、しかしまだ危機を出していません。そこを取りたいよね、取れないよね本当に。ドリブルで前に運びます。サイド抜けられるぞ。行かれそう。取れる。よし、こっからちょっと俺厳しいのよ、ここでボールもらっても。ってなるでやっぱパスがないるんだよな。そこでもらっても困るんだよな。よし行こう。ちょっと無理。敵陣へボールを運ぶ。あ、残せ。よし。いやーマジか。厳しいな。モーガン・ギブス・ホワイト。同点だなこれは。下手したら逆転される。サンガレ。ボール取れないんだもんな、だって。めっちゃから空き出しサイド。ドリブルで進んでいます。これ入るでしょどうせ。キーパーがこれを止めた。しょうもな。フリース・ジェームス、ちょっと赤しくないあれ。サイドあんなほったらかしてしてまで当たりに行く。試合終了です。ふむ、厳しかったですね。文句ばっか言っちゃいますね。これディフェンダーだもんね、評価高いの。攻められた中でもよく守ってたってこと。中盤サイドともに微妙だよな。活性化されてないんだよ攻撃が。俺に丸投げ感であるんだよな。よし、そんな文句ばっかり言ってるうちにスウェーデン代表いっちゃうよん。めっちゃくちゃサブめっちゃくちゃサブなんだけど、これまた設定すんのかいな。これも毎回文句言ってんだけど俺、プリセット呼び出せないって。これいける。代表戦になると変わっちゃうっていう無駄な時間。これセーブできんの。これセーブしとけ。イブなんかびっくりマークになってんだけど、どういうこと。まあいいや。ウィーレブラーター、アクティビティ SNS プロデューサーを、あーショッピングね。あいつまに15万円もあんの俺。フィジカルプラス1、これもらおう。トレーニングブースト5、いくら ?47,000 買いましょう。これも買いましょう。トレーニングブースト10、臨床性プラス1。あとエゴイストもらっとく。47,000。選手育成パスはね、どうせ希望ないからな。ちょっと上げたところでシュート力もちょっと欲しい。ヘディングもちょっと欲しいし、スキルムーブも欲しいよな。そういやな、優先事項が何か。シュートを必ず外さないぐらい上げるか。でもフリーになれなきゃ意味ないんだよな。悩む悩むけど悩むけど、いやちょっとシュートにしよう。決定力とボーレー、決定力、おし、決定力93、これはもうなかなか外さないでしょ。いっちゃおう。スウェーデン代表後半からだよね当然ね。負けてます。1-0で後半80分、厳しいな。9分しかないやん。追いつくには厳しい状況ですが、このまま終わるわけにはいきませんからね。ドリブル成功 10%。 俺にパスは来るのか。任せろ。プレッシャーをかけていく。思いっきりスカル、プレスかけていこう。おナイス、きた。あーマジか。攻撃に出ます。同点に持っていけるか。
起きた。俺どうする、どうする、パス、ドリブルで侵入していきます。いけ、いやー、イサクとイブラのコンビ胸アツだね。カゴもカゴも俺たちで取ろう。 OK、 イサクとイブラのコンビいいよ。出したいけどな、下手なんだよな。俺の90、俺の90をボコボコされてるキーパーが、俺の93のシュートを止めやがったな、ギルさん。いや、今のは決めたかったな。中を狙うか、まだいける、まだいける。クリアされました。おら、いや、お前が打つなよ。ダイビングセーブで止めました。コースを読んでいたようです、ね、俺に渡さんかい。はっ、しっかりとクリアしま、まだいける、まだいける。どうする、頼むよ、見せらんでよ。アウグスティンソン、フォルスベリ、いや、パス悪い、パス悪い。あはん、いや、遅い。取れるよ、よし、よしよしよし、いけるいける。さあ、残すところ1分となりました。いけるいける。カウンターのチャンス、今パス出して、パス出していけど行きたい。おらー、よっしゃ、これがズラタンの力。プレーを見てみましょう。すべてはこの突破から始まりました。そしてこのフィニッシュ、キーパーとの1対1をかわして打ち抜いてきました ね。最後は強烈なシュートでした。いいですね、完全に流れ変わったぞ、スラタンのおかげで。もう一点いけるぞ。試合終了まで1分も切りました。あ、終わりか。試合終了のホイッスル。俺にパスすれば点決まるの見たら分かったろ。やはり最後まで諦めない気持ちが大切ですね。うい。さて、まあ今日は短いけどこの2試合で終わるか。次ボーンマス、ボーンマスは飛ばすか。ボーンマス飛ばしてビラとブライトン、これやっておこうかな。通知、最近のパフォーマンスについて。またこれね、これ鬱陶しくない？これ、最近あなたのパフォーマンスにがっかりしてます。この調子はチームの一員として期待することも、スタメンに抜擢することもないでしょう。ポジションを取り戻したければすぐトレーニングで全力取り組んでください。これ毎回さ、代表行くと来るんだけど、これ舐めてない？舐めてますよね、これ。何なのこれ、毎回言うけど、どうしようね。ってことで文句は置いといて、今、1位はボーンマス、まあ、まだ2試合ですからね。2試合じゃないか、4試合か、4試合やってボーンマスが1位、マジで。2位アーセナル、3位ニューカッスル、4位チェルシー、5位ブライトン。そして、得点ランク、ズラタンが1位、ハーランドが2位ですね。ハーランドも勝ってくぞ。はい、ってことで今日はこの辺にしておきたいと思います。ありがとうございました。ここでした。